はい、皆さんこんにちは。はい、今回はね、当然のごとくね、このピンクのシャツを着させてもらっております。というのもね、はい、今回の動画に関しましては敏宮愛子様大スペシャルということで、愛子様に関していろんなね話題を話をさせていただきたいなと思っております。本日ね、伊勢神宮のご参拝がありましたよねということで、この動画に関してはどうしてもね早めに上げたいと思っておりました。ただね、ちょっとね背景を見てご覧になっていただいている通り、本日はねどうしてもね外に出なきゃいけないような用事がありましてですね、まあ外にいてもね、こうやってスマートフォンを見ながらね、あ、速報またいっぱい出てるなということでね、いろいろね、今回用意をさせてもらって、たまたまね、ちょっと見つけたような喫茶室で撮ってるような次第です。その店員の人にもね、ちょっとすいません、私 YouTuber なんですけど、動画撮りますけどいいですかねということでご許可をいただいて撮らさせていただいているような次第です。はい、いろんな、ね、話題を話したいなと思いますので、ぜひ、ね、最後までご覧になってください。はい、でですね、今言いましたようにいろんな話題を話をさせてもらいます。でまずね、今ご覧になっていただいているのは今朝方ね早く、出ている週刊誌の女性自身がね、やはり愛子様に関して具体的に話題を挙げ取りましたのでお話をさせてもらいます。で、結婚後もご両親の力になりますといったような愛子様の話なわけですね。で、一番上に書いてある通り、本日伊勢神宮ご参拝の敏宮様といったような話から始まっておりまして、まあね、激動の時代の皇女様といったようなことで、まあこれは皆さんもね、ご存知の通り、まあ、今月の18日にね、自民党の安定的な皇位継承の確保に関する懇談会、これ実際2回目だったですけどね、行われましたと。で、この中で具体的に特に女性皇族の方がご結婚された後もね、皇族としての身分を保持するといったことに関して、一応この案に関しては、反対もなくね話が行われたということですけども、皆さんがね、まあ、もしくは私も当然なんですけれども、一番今現在関心事として高いのが女性、ね、皇族の方というかね、要は女性天皇の話題、そして、もしくは女系天皇の話題、これに関してね実際議論がされたのですかということに関しては案の定議論がされなかったということで落胆なわけだけどね、まあ、これからも議論がね行われるということで、とにかくね、6月末までに国会でね可決されるかもしれないといった、まあ、皇室典範改正に基づいたようなこの議論なわけだよね。女性天皇の話題出てくるのかなということで、これに関してはね案の定だなということでちょっと落胆気味なんですけども、まあ、本日はね、伊勢神宮にご参拝されたということで、あんまりね落胆のことばっかし言っても仕方ないのでね、ということで、まあ、この女性自身の記事の中でもね、こういったような自民党の懇談会があった中で、片やね、天皇皇后両陛下に関してもこの激動の、ね、時代の中の、皇女様ということで、特にこの日赤ね、日本赤十字社に対するご就職に関しても、両陛下もですね、どういうような状況になったとしてもご自身で、愛子様ご自身で人生を切り開く術を身につけてほしいといったようなことを願われているといったような、両陛下でしょうといったような記事が上がっておりました。まあ、敏宮愛子様ですよ、そういった術も考えて、そのね、それこそこれからご結婚ということにもなるでしょう、そういったような後においてもですね、実際に両陛下の力になりたいというようなことを思われながら本日のご参拝になられたでしょうといったようなことなわけですね。はい、といったことで今回ね、上がっていたようなまず女性自身の記事に関して紹介をさせてもらいました。で、次のページ、はい、次のページなんですけど、それとともにね、今回はちょっとねこの話もちょこっとだけね話をさせてもらおうと思いました。今から10年前ですね、2014年7月の話です。敏宮愛子様が初めて当時の皇太子、殿下、そして皇太子妃殿下とね、まあ、ご家族で伊勢神宮にご参拝された、この時が初めて敏宮愛子様がね、伊勢神宮をご参拝された時だったですね。日刊の写真をちょっと貼らさせてもらいましたけども、当時はまだ中学生だったわけですよね。そういった中で、まあ、伊勢神宮での、まあ、20年ごとに、ね、行われる、まあ、式年遷宮の儀式ということで、要はね
定期的なこの伊勢神宮の造営だとか修理の際にね、ご神体を本殿に移すといったような中で、この皇太子ご一家が伊勢神宮をご参拝されましたというようなことで、まあ、約10年前ですね。皆さんもこの時ね、まあ、当時のね皇太子ご一家のご参拝覚えられている方も、ね、当然多くおられるというふうに思いますといったようなことで、とにかくねこの右下のねまだね中学生だった時の、この愛子様のねお写真なんですけども、非常に初々しかったなといったようなねこともちらっと紹介させてもらいました。はい、でこれからが、まあ、今回の本番というかね、はい、次のページ、はい、でですね、今ご覧になっていただいているのは、これは FNN プライムオンラインが、速報ということで挙げておりました。本日ね、この愛子様の、記事に関しては速報でね、いっぱい上がっておりましたね。で、ご覧になっていただいている通り、愛子様は三重県入りということで、近鉄の鳥羽駅にね、ご到着されたということで、白いコート姿で駅長らに挨拶をされた愛子様といったようなことだったんですけど、実際にはねこれ白いコートをね、まあねお召しになられていたんでしょうけども、実際はこの駅長さんにね挨拶されている時には白いスーツ姿だったですね。でちょっと読まさせてもらいますが、天皇皇后両陛下の長女愛子様は伊勢神宮への参拝のため先ほど三重県にご到着されましたと、単身での地方訪問は初めてといったようなことで具体的なね速報の記事が上がっておりました。でちょっと次のページなんですけども、はい、これが実際のお写真ということで、鳥羽駅にねご到着されたような、まあスーツ姿ですよね。非常に、まあ、シックな白いスーツ姿で、まあ、笑顔、ね、いっぱいのいつもの愛子様のお写真であるわけです。はい、でそれと一緒にね今ご覧になっていただいておりますけども、鳥羽駅に到着をされて、で先ほど言いましたように駅員駅長の方々にご挨拶をされているというようなね愛子様の画像もね一緒にご覧になっていただいております。いや本当にね、ね笑顔いっぱいでねよろしかったですよねっていう感じですよね。ただね、私も後から知ったんですけども、このね、鳥羽駅にご到着された、三重県に入られた時には、雨がね、まあ、ザーザー降りだったということですね。これが日本時間で、実際に午後1番ぐらいだったんですけども、ザーザー降りだったんだけども、という話だったですね。今、けどっていう話を言いましたけど、で、次の、ページ。はい、でですね、今ご覧になっていただいている新たな速報ということで、これはね日テレニュースの速報で、愛子さま、伊勢神宮ね月宮をご参拝されました、初めてのお一人での参拝ということで、またちょっと読まさせてもらいますが、天皇皇后両陛下の長女愛子さまは大学卒業を報告するため初めてお一人で三重県の伊勢神宮を参拝されておりますと、愛子さまは26日午後3時過ぎ月宮を参拝されました。愛子さまは白い参拝用のロングドレスに帽子を着用して、午後3時前伊勢神宮の月宮に到着されましたといったようなことでね、今紹介させてもらっているのは日テレニュースの速報版が上がっておりましたね。私ね今回ね愛子さまに関しては3回ですよ、速報ということである各ね記事を紹介させてもらいました。で次のページ、はい、といったようなことで、今現在ね、ご覧になっていただいている通り、まあ、白いドレスとね、お帽子をおかぶりになられている愛子様ということでね、伊勢神宮の、下宮をねご参拝されておりました。で具体的に今ねご覧になっていただいている映像とともにご覧になっていただいておりますけども、先ほど言ったようにね、鳥羽駅にお着きになっていたとなった時にはねザーザー降りだっていたようなというような雨がね、まあ、この時もねどうもね小雨は降っていたようならしいんですけども、雨がほぼ上がってですね、で愛子さまも、傘はお差しにならないで、お歩きになられていたといったことで、実際にね正殿の前で玉串を、まあね、参拝をされていたというようなことで、今ね、まあ、映像もご覧になっていただきました。いや本当にねちょっとこれもある意味ね奇跡ですよね。駅に着いた時にはザーザー降りだった、でもね実際にご参拝された時には雨がほとんど上がっていたということで、よかったですね。おそらくね皆さんの願いが通じたのではないかといったようなことを私は思いますといったことで、今回ね
本当にね、ういういしい愛子様の白いドレスとね、お帽子をかぶっておられるような愛子様のね、実際の画像をと、まあ、お写真といったようなことをね、紹介させてもらいました。でね、本当は今回いろいろな話ということでね、まあ、あえてということで、もしかしたらね、皆さんもご覧になりたくないかなという感じなんですけども、まあ、決して比較という観点ではないんですけども、まあ、ちょっとだけね、ご覧になっていただきます。はい、でこの次のページ、はい、これということで、これはね、まあ、佳子様がやっぱりね、成年皇族になられた時にね、すぐに伊勢神宮をやっぱり初めてご一人でご参拝された、この時に佳子様もね、今お写真とともに映像でご覧になっていただいておりますけども、白いドレス姿に白いお帽子をかぶられた時の愛子様、佳子様というようなことでね、一応紹介させてもらいましたというようなことで、まあね、一応今回のね、愛子様、そしてですね、佳子様の映像と写真、ご紹介させてもらいましたけども、まあ、皆さんね、まあ、比較という意味ではありませんよ、まあ、お二人の内親王殿下のね、まあ、実際のご参拝の様子をご覧になっていただきました。一旦変えます。はい、といったようなことで、まあとにかくね、ザーザー降りだった雨がですね、ご参拝の時に雨がほぼ上がっていたということで、ある意味奇跡ですよね。さっきも言いました通り、皆さんの願いが通じたのではないか、私も一緒にバンコクからね、こうやってね、願っておりましたよということで、よかったねという感じですよね。はい、といったようなことで、本日はね、伊勢神宮のご参拝ということで、まあ、私も速報ベースということで、皆さんには、実際にね、まあ、いろいろな話をさせてもらいました。また明日は明日でね、神武天武、天皇陵にね、ご参拝されるということで、明日は明日でね、その話に関しても動画をね、ぜひ上げたいなというふうに思っておりますので、またそのね、明日の動画もご覧になっていただければなというふうに思います。今回はありがとうございました。それではね、バイバーイ。